はい、育成ドラにルーキー北龍介、評価急上昇で支配下昇格の可能性ということでございまして、今回はですね、巨人の育成捕手である北選手についてね、少しお話ししていきたいなというふうに思っております。ではまず北選手どういう選手なのかというのを見ていただきます。はい、北龍介選手、2020年育成ドラフト2位指名の選手ですね。京都先端科学大学の選手でして、出身地は石川県、1998年8月25日生まれの22歳、180センチ83キロポジションキャッチャーで、右投げ右打ちの選手でございます。北選手はですね、大学リーグ通算日本塁打 50m は分からなかったんですけれども、遠投は 100m、 二塁送球タイムが 1.77 ということで、強肩の、持ち主でございます。中学時代はサイドスローの投手であったなんですが、高校から捕手に転向、その影響でスローイングは未だにですね、スリークォーター気味の横投げの珍しい選手でございます。大学では4年時に打率3割8分8厘、2本塁打8打点でベストナインを獲得。2020年ドラフトで巨人から育成に指名を受けて入団に至りました。北選手はですね、当時スカウトからでもですね、ボディバランスのいいディフェンス型捕手、打撃は癖がなくタイミングを測るのがうまい、取ってからの速さがあり、安定した送球ができることが捕手として大きな強みということで、守備を評価されての入団に至りました。はい、では今季成績も見ていきましょう。キャンプはですね、その守備面が評価され、育成ドラフトルーキーで唯一の2軍キャンプスタートになりました。シーズンに入ってからは3軍で経験を積み、次第に2軍の試合のマスクも多く任されるようになってきておりまして、捕手ではですね、現状一番打席に立っているのはですね、2軍では北選手ということになっております。そんな彼の成績見ていきましょう。2021年2軍成績が37試合で打率2割3分5厘、81打数の19安打、1ホーマー、10打点、25三振、9四球、盗塁3つ、 BBK 0.36、 出塁率3割1分9厘、 OPS が 0.651 という成績でございます。シーズン序盤はもうちょっと打っていたんですが、徐々に打撃成績は下がってきました。ですが、この成績でもですね、ルーキーの捕手としては、よくやってる方かなというふうに思います。はい、そしてですね、そんな北選手ですね、彼にも関するある大きな出来事が、巨人に起こるんですね。それがこちらでございます。はい、それがこちらですね、住谷選手のトレードということでございまして、2021年7月4日に金銭トレードで住谷銀次郎捕手が東北楽天ゴールデンイーグルスに移籍することが発表されました。選手とのトレードではなくて金銭トレードということでございまして、住谷選手は、大城選手に次ぐですね、チーム2位の捕手での出場数でございました。本当にね、サブ的な位置ではありますが、しっかりと、巨人に貢献していた選手でございます。それだけにですね、結構かなりの衝撃が、ファン、などに与えられました。そしてですね、このことによって巨人の捕手事情っていうのが、これはね、一変してくるんですね。はい、巨人捕手の現状として見ていくんですけれども、支配下捕手は今どういうね、巨人感じなのかっていうのは見ていくんですけれども、まず1軍に、いるね、選手は、まず大城選手ですね。28歳、74試合打率2割3分6厘、8ホーマー、オペースが 0.675 と、ほとんどね、やっぱり正捕手は大城選手で言っておりますので、打撃はね、ちょっと打率は低いんですが、このホームラン数とか見てもね、やっぱり打撃型の捕手だなという感じですね。そして、小林選手、32歳、23試合、1割4分3厘、0ホーマー、OPS が 0.372 ということで、一時はですね、2軍落ちもありましたが、現状はですね、大城選手に次ぐ試合数になっているのがこの小林選手でございます。そして次が岸田選手ですね、24歳、12試合、0割0分0厘、OPS も 0.000 という成績でございます。打撃型のキャッチャーなんですが、住谷選手がいた時はですね、なかなかね、チャンスがなく、2軍でいる時が多くなっておりましたが、報酬されまして、岸田選手がね、現状は1軍捕手に、いるという状況でございます。で、1軍はですね、大城、小林、岸田という3人体制で、おそらく後半戦もね、回すのかなというふうに思います。で、一方ですね、2軍はと言いますと、支配下捕手は、キャッチャーですね、20歳と若い山瀬選手がいまして、39試合出場、1割8分1厘、0ホーマー、OPS0.536 と、
で、そしてルーキーの萩原選手、大卒の選手ですね。23歳18試合で打率0割7分1厘、0ホーマー、OPS が 0.205 ということでございます。で、これにですね、支配下ではない育成の北選手、22歳37試合で打率2割3分5厘、1ホーマー、OPS 0.652 という風に続きます。ということで、支配下捕手はですね、大城、小林、岸田、山瀬、萩原の5人だけなんですね。結構やっぱ少ないという風に感じます。育成の方でかなりね、キャッチャーはいるのであれなんですけれども、1軍で使えるキャッチャーとなると少ないのが、まあ現状でございます。そしてですね、この1軍の捕手が怪我をした場合ですね、大城、小林、岸田のうち誰か1人怪我をした場合になると、2軍のですね、山瀬、萩原選手から、まあ、1軍にね、捕手3人体制を続けるのであれば送らなければなりません。そうなってくると、やはりね、打率、まあ、守備面などを見てもですね、来た選手の方がこの2人よりは、まあ、際立っているのかなというふうに思いますね。で、さらにですね、まあ、来た選手、この評価ね、首脳陣からも高く評価されておりまして、はい、首脳陣の評価ということで、まあ、その評価がね、まあ、結構ね、顕著に分かったのが、この間のね、リアルジャイアンツカップでございます。3チームに分かれて、ドラフトをしてですね、チームを作って、まあ、試合をするというね、まあ、結構ね、盛り上がった企画なんですけれども、そこでですね、元木軍、安倍軍、新岡軍がね、まあ、指名した選手5位まではですね、しっかり順番が分かっておりまして、見ていただくと、元木軍ですね、新岡軍と、まあ、初めに1位でね、キャッチャーを指名しております。小林選手、岸田選手、そして元木軍の2位が大城選手ということで、安倍軍のね、3位見ていただいたら分かるんですけど、ここに来た選手が来てるんですよね。これはですね、2軍捕手で一番最初に指名されたということになります。なので、現状ですね、北選手、育成選手ながら、山瀬選手、萩原選手を、まあ、入れた支配下選手の中でもですね、やはり2軍では一番評価が高いのは彼なのかなというふうにも思います。そしてですね、このジャイアンツカップで北選手は2打数の1安打1二塁打、捕手では5回1失点の好リードを見せました。そして安倍二軍監督からもですね、キャッチャーが少ないし、すごいチャンスだと思うと、ということでね、北選手非常にね、評価していたみたいなので、そういう意味も込めまして、やはりですね、北選手、支配下枠現在67人の中ですね、後半戦までに支配下登録の可能性も十分にあるんじゃないかなというふうに個人的には思います。はい、というわけで以上ね、見ていただきました。最後にですね、ちょっとコメント見ていただいて今日も終わりましょう。はい、では見ていきましょう。北と山瀬の序列は今までも逆転しているような感じがちらほらあって、今日ので決定的になった感じ、支配下でいきなり27あるかもなということで、そうですね、ジャイアンツカップで、まあ、やっぱ活躍したのは北選手だったということで、まあ、いきなりね、後半戦始まる時に、支配下っていうのも全然あるかなということでございます。はい、北くんいいよね、この人を試合会になったら活躍すると思うわ、もともとピッチャーだったから外野もできるかもしれないし、ソフバンの栗原くんみたいなユーティリティになれるかも、そもそもスター性があるということで、まあそうですね、身体能力は結構高そうなね、感じはするので、まあそういう意味でもですね、やっぱり頑張っていただきたいなという限りでございます。というわけで今日は以上でございます。よければチャンネル登録、コメント、高評価などいただければ嬉しいです。野球人でございました。せーの、ゲームセット、ありがとうございました。